どうも、アイラブユーです。ホラーゲームやってこう。久しぶりにホラーゲームやりてえよ。先端恐怖症。いいね。タイトルから結構怖いね。恐怖症とは特定のある一つのものに対して心理学的及び生理学的に異常な恐怖を生じる、感じる症状を言うことである場合言う。らしいです。ね。恐怖症。よう言うよな。高所恐怖症とか言うけどさ、普通に高いとこ怖くね。私は実は恐怖症あるんだよね。先の尖ったものがすごく怖い。それでも夜勤専従看護師として働いてる。なんで？看護師なのに先端恐怖症なんて信じられないよね。うん、信じられません。転職した方がいいんじゃない？そういえばなんで先端恐怖症になったんだっけ。最近忘れっぽくて嫌になる。あー、ストレスかかってんじゃない？転職しない？今日も仕事か。何事もなく終えて早く帰ろう。夜勤ってやっぱ体に悪いらしいからね。お、すごい、ちゃんとしてるドアとか。ライトオンオフできるって、オフにする必要あるの？これ走れる？走るはないのか。歩き方ちょっとバタバタしてんな。金庫とかある。え、これ、あれか。仕事しに来たのか。情報収集。生は死、死は生、表裏一体。哲学的。ドーナツある。あ、美味しそうくない？あ、すごい、ジャンプできる。え、今なんでジャンプできた？ジャンプボタンないんだ、これ。ドーナツがうまそう。え、食べるってできる。食べよ。食べれる。あ、全部食っちゃおう。ドーナツって結構カロリー高いからね。3つ食べたら600キロカロリーくらいあるんじゃない？ 1 食分だね。スナックとかも買える。あー、これ海外だね。日本じゃないんだ。でかくない？ベンディングマシンでかくない？え？海外にもこれ公衆電話あんの？え？もしかしてこれ日本？自販機でかいだっけ？はいはいはい。うわ！ナースコールが鳴ってる。取らなきゃ。取ってください。ここから取れる？取れないか。そこは取れないと。あ、鳴りやんだ。え、出る？701号室からだ。伺いまーす。701。じゃあ7階に行かなきゃいけないの？走る？あ、ここ7階なんだ。ちょうどいいじゃん。走る要素がないってことは、逃げる要素がないのか。何もない！何だったんだろう？戻ろうかな。え？そんなあっさりしてる？おっとっと？雲行き怪しくなってきたんじゃない？何これ、壁にかかってんの。スイッチいっぱいついてる。おっとっと？おっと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 ？始まってきてる。うふぅ！なる。702号室だ。なんだろう。順番に電話かけてる。いたずら小僧が順番に電話かけてきてる。さあ、何が出る？はい、おい！いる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 、何？でかくまちゃん。小さい頃の記憶、覚えている。何何何？急に自分語りするじゃん。これを覚えてんの？懐かしい、お気に入りのくまさんだ。え？他に言うこと悪くない？小さい頃体が弱くてよく入院してて。お友達相手になってもらってたな。イマジナリーフレンドだ。そうだ、あの頃看護師さんに優しくしてもらえて、それで看護師目指そうと思ったんだ。なるほど、子供の頃のね、夢だったわけだ。何今の声。え、俺には聞こえてないんだけど。振り返ったらいる？いなーい。あ、おしゃれ、おしゃれな絵画。これ閉められんの？閉めらんない。あ、閉めらんないんだ。ありゃ、あ、もう閉めらんないんだ。おっと、音がちょっと変わったか。気のせいか。出る。703。怖くなってきたんじゃないの。開けたドアは閉めらんないの。ここは閉められんの。腕細っ。怖くなってきたんじゃないの。703奥だ。ん？何の部屋？看護師は人の役に立てる実感がある。一言。いやー、でもどの仕事もね、人の役に立ってるから、あんまりそこ大差ないと思うけど。看護師は大変だよな。読めない。細胞式を思い出すな。細胞式？何？夢でも見てるんか、これは、主人公。おっちゃん！
なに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 、これおちゃん、おちゃん、え、電気消えた、あ、火消えてるわ、火消えてるわ、あ、 ライトない方が見やすい、はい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 、今行きますよ。704ですか、4号室か、レッツゴー。あららららテレビだ、3台テレビある、なんで忘れちゃったんだっけ、何を、主語がない、主語が、ああ記憶が曖昧だ、え、これ主人公死んでる、うるさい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 、なんだっけ、記憶が曖昧で、うるさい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 、うるさいでーす。あ、電話が、あー、鳴らないと思った、ビッター、はい、705行かなきゃ、もうあれやね人がいないこととか全スルーなんだね、これピーって鳴る、あ、鳴るわ、うるせえ、あー、ほう、あれちょっとなんかあれやな、怖い話というよりかは謎解きというかストーリー気になってきたな、これなんだ、手術してんのか、刃物がたくさん、怖い怖いよ、あ、そうか、先端恐怖症か、ハサミと注射器とナイフ、手がめっちゃついてる、わあ、なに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 、ああ、落ちた、なんなの気持ち悪いバグってるって、やめてよ、笑わせんの、怖い怖いよ、わあ、こんなにいっぱい腕あった、あらら、びっくりしたわ、うん、うーん、なんか音が割れてる、うるせえ、706、助けてー、誰の声、助けてー、俺も助けてくれ、俺のことも助けてくれ、最後だけど、ああ、気持ち悪い絵になってる、綺麗な絵が、よっ、おっとっと、急にグロテスクだな、クリアリング、あー、うるさい音鳴りませんように、ん、ん、ん、何これ、模型、何何、うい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 、調べるんか、これ何、顔、え、私の顔、え、何何何、殺された、何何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 何したらいいのこれ、ああ、ああ、出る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 、はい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 、うん、気持ち悪い、気持ち悪い、でもあれ、何、あ、病院付近にいてバラバラにされた女性の遺体が発見されてから1週間以上が経過した、付近の防犯カメラに映っていた40〜50代と見られる男性の捜索を1週間経ったんだね、むごい事件だったね、誰だ、本当にね、あんないい子だったのに、仕事もできる子だったから夜勤で顔を合わせるとほっとしたよ、この人とペアなら安心だって、なのになんで、そういう怖い話、そういえば最近病棟で若い女性の人影を見る気がする、やめてよ不謹慎だよえ、怖いとかじゃなくて不謹慎だよって返すの、ちょっと病院で働いてる人の返しっぽくないごめん、早く犯人捕まるといいね、そうだね、今日も仕事か、何事もなく終えて早く帰ろう、ループしてる、面白かった、いや単純だったけど面白かった、ありがとう、いい感じの、ちょうどいいホラーゲームだった、ありがとうございました。